今日ね、プレミアム中にスーパーランド韓国対アメリカ戦見てきまして、今試合が終わったんですけど、韓国がねやっぱりすごいですね。やっぱ韓国はやっぱり一流級の選手が出てるからね、やっぱアメリカはやっぱメジャーの10億円のプレイヤーが出てないから、やっぱりそういうのがちょっと残念だなと思ってね、アメリカね本当に、うん、でもやっぱ韓国強いですね。やっぱりこの調子で明日がね、私明日が昼間東京ドームで高橋さんと見てね、うん、で夜が仙台女子見て、明後日が昼間一人で見て、夜が3人で日本戦見てね、あれなんですけどね、もうやっぱりね、やっぱ今日やっぱ良かったさ、今日もうこういうね試合をね、熱い試合を見れてね、やっぱりね、もうぜひね、名古屋でもこういう試合みたいな、東京ドーム来るんだらしいね、今日ね、もう新幹線乗った時にもう乗った瞬間から寝ちゃってね、もう着いた時にはもう小田原着いてたんですよ。もうもう意識を失っちゃいましてね、もう疲れてるかなんかで、ね、もう寝ちゃって、うん、だから今日はもう寝たからね、もう十分良かったなと思ってね、もう今日ガキさんと試合見れて良かったですよ。もう、うん、私は侍ジャパンのねユニフォーム見てね、侍ジャパンのね、もうね、今日もね、明日もね、明日も熱い応援しますよ。明日も熱いよね、明日もね、熱い応援してね、もう今日も良かったですよ。今日ちょっと遅なっちゃったんですけどね、やっぱりね、7時はやっぱ遅いですよね、やっぱり7時は。せめて6時とかの開始がいいですね、やっぱり6時とかのね。うん。でね、今日ガッキーさんと熱い試合を見れてね、良かったなって、もう第14回公開、ガッキーさんとやってね、良かったなと思ってね、もうガッキーさんにもいろいろ、今までガッキーさんが話してない話聞いてね、もう森谷ガッキーさんもかなり、喜んでくれてね、もう私がいろいろ伝説作ったこととかね、マサゴザとかね、うん、マサゴザ、まあ、調べればわかりますけど、マサゴザね、この際はあえて伏せますけど、もう伝説作ったこととかね、ガキさんもかなり喜んでくれてよかったなと思ってね、もう今日も盛り上がってみましょう。明日も盛り上がって、明後日も盛り上がってね、バコンで、で毎日バコンでね、盛り上がってみましょう。ほう、村山さん今度行きましょうね、野球ね、村山さんぜひ今度村山さんからね、もちろんさ、ボディビル応援行きますよ、キレてるとか冷蔵庫とか言いますよ、もうね、盛り上がっていきましょう。おう。